皆様お待たせいたしました。第50回神戸祭り須磨音楽の森のステージ、最後にご登場いただきますのは兵庫県警察音楽隊の皆さんです。では私からご紹介いたします。兵庫県警察音楽隊は県民の皆さんと警察とを結ぶ音の架け橋として昭和26年に創設されました。全員が警察官で構成されており、兵庁が安全で安心な街となるように願いを込めて県内各地で活発なミュージックパトロールを展開されています。それでは演奏していただきましょう。指揮は松浦学長、演奏の司会進行はカラーガード隊ホップスの鶴岡隊員です。よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。ただいま紹介していただきました兵庫県警察音楽隊です。本日最後のステージは私たちの演奏と演技をお楽しみください。それでは指揮者を紹介しましょう。学長松浦春信です。申し遅れましたが、私は本日の司会を担当します。カラーガード隊ホップスの鶴岡と申します。どうぞよろしくお願いします。それでは早速1曲目に参りましょう。まず1曲目はボーカロイド初音ミクニョに歌われ注目を集めた千本桜を演奏します。この曲はさまざまな歌手やアーティストにカバーされるなどとても人気のある曲ですよね。今回はカラーガード隊ホップスの扇子を使った華やかな演技とともにお送りします。それでは千本桜です。どうぞ。
ン桜を演奏しました。さて続いての曲は人気テレビアニメポケットモンスターの初代オープニングテーマ曲を演奏します。ポケモンはアニメだけでなくゲームやキャラクターグッズなども大人気ですよね。それではお聴きください。目指せポケモンマスターです。どうぞ。目指せポケモンマスターを演奏しました。さあ次の曲は1950年代に世界中でマンボブームを巻き起こしたテレスプラード楽団の代表曲マンボナンバー5を演奏します。ラテンパーカッションの軽快なリズムに乗せて明るく陽気な曲をお楽しみください。準備に少し時間がかかりますのでしばらくお待ちください。準備ができたようです。それではどうぞ。
ナンバーファイブを演奏しました。さて続いての曲は特殊詐欺について兵庫県警察が作った啓発ソングを演奏します。オレオレ詐欺や還付金詐欺、また架空料金請求詐欺など、最近では皆さんもよく耳にする言葉かもしれません。しかしどういった手口の詐欺なのかというところまでは知らない方も多いのではないでしょうか。この曲では水前寺清子さんのヒット曲365歩のマーチに合わせ、さまざまな詐欺の手口や防犯ポイントを紹介した替え歌となっております。お配りしております歌詞カードをお持ちの方はよろしければご準備ください。本日は兵庫県内で多くの被害が出ている還付金詐欺と架空料金請求詐欺を歌った4番と6番、そしてこれは詐欺かもしれないと思った時に覚えておいてほしいことを歌った10番を演奏します。それでは演奏しましょう。詐欺犯にワンツーパンチ、歌ってなくそう詐欺被害です。どうぞ。よろしければ手拍子お願いいたします。役所から嬉しい電話、税金不良を控えします。 ATM で手続きできる、こんな言葉は詐欺ですよ。詐欺犯にワンツーパンチ、確認相談110番、電話でお金の話には疑う心を持ちましょう。送らないで、渡さないで、確認相談、振り込まないで。突然の料金請求、電子マネーが使えます。コンビニ行ってカードを買って、こんな言葉は
大事なお金は送らない、渡さない、振り込まないことです。皆さんが詐欺に遭わないための私たちからのお願いです。せーの、怪しいと気づいた時は騙されたふりを続けてね。通報を受けた警察官と賢く追い詰め捕まえよう。絆の力で食い止めよう。送らないで渡さないで確認相談、振り込まないで。歌いましたのはカラーガード隊ホップスの大垣隊員でした。私は大丈夫と思っている方要注意です。還付金、お金を準備してなど電話でお金の話になったらそれは詐欺です。なお10番で紹介しました騙されたふり作戦について、この作戦を逆手に取った手口によりお金を犯人に落としてしまう被害も発生しています。警察が電話で被害者にお金を用意させ一旦犯人に渡してほしいと指示することは絶対にありません。怪しい電話が来たとき、迷ったときは必ず警察に相談してください。詐欺犯にワンツーパンチ、歌ってなくそう詐欺被害をお送りしました。お楽しみいただきました兵庫県警察音楽隊の演奏は次で最後の曲となりました。最後はテレビ番組8時だよ全員集合などで大活躍したザ・ドリフターズの曲をメドレーにして演奏します。題してジャパニーズクラフティザ・ドリフターズメドレーです。どうぞ。皆さんこんにちは。こんにちは。はい、先ほどのね歌で特殊詐欺の歌を歌いましたけども、まだまだ多く発生しております。ということで次は特殊詐欺の早口言葉をお送りしたいと思います。それでは行きます。 Ladies and gentlemen, This is 防犯早口言葉。1, 2, 1, 2, 3, 4. オレオレ母ちゃん大変やん。焦らすことは気ぃつけて。
市役所銀行百貨店お金の電話それサイエンス特集詐欺をなくすため声かけ聞きかけ呼びかけて Thank you
皆さんまたお会いしましょう。ごきげんよう。以上で兵庫県警察音楽隊の演奏を終わります。本日はありがとうございました。
被害に遭わないためにも確認、相談、110番を忘れないでくださいね。本日はありがとうございました。兵庫県警察音楽隊の皆さん、ありがとうございました。大きな拍手をお送りください。皆様お楽しみいただけましたでしょうか。皆様と一緒に楽しんでまいりました第50回神戸祭り須磨音楽の森も、すべてのプログラムが終了いたしました。手話サークル心の皆さん、手話通訳ありがとうございました。本日は長時間にわたりお付き合いいただきまして誠にありがとうございました。お忘れ物なきようお気をつけてお帰りくださいませ。またお帰りの際の混雑緩和、危険防止にご協力お願いいたします。正面方面は大変混雑いたします。係員の指示に従ってゆっくりとお進みください。駐車場高寺内方面は中門広場より北側の通路へお進みください。くれぐれも足元にはお気をつけくださいませ。それでは本日誠にありがとうございました。